松村沙友理は、乃木坂46時代に感じた、欅坂46との格差や嫉妬を告白、横山ヒロシ、スーパーエイトが、10月11日放送の、酒のつまみになる話2時間スペシャルに出演する。日に元気を与えてくれたアスリートが、つまみに登場？五輪アスリートたちの、食や試合の裏側が明かされまくる。今回の2時間スペシャルには、2024年の夏を盛大に火を盛り上げたパリ五輪出場選手が登場。サーブル団体で銅メダルを獲得した江村美咲は、皆さんのご褒美飯について聞いてみたい、と切り出す。江村は試合前にケーキ一つでも食べてしまうと、コンディションが変わってしまうそうで、試合が終わるまで何とか我慢をすると明かす。それに対し、桐生祥秀は、普段からあまり節制していないそう。パリ五輪中も気にせず好きなものを食べていた桐生が、SNS でも噂にもなった、選手村のご飯に対しても飲もうず、五輪に出場しなければ味わうことのできない、選手村の中の様子が赤裸々に語られる。柔道混合団体で銀メダルを獲得したウルフ・アロンは、今季の混合団体決勝で行われた疑惑のルーレットについて語る。そんなウルフには、過去の失敗から試合前に、あるものを食べるのを我慢していると明かす。東京五輪で、試合前の体重検査のために1時間で 1.5 キロをも落とした経験についても語り、一同は大爆笑。横山ヒロシがデビュー時の苦い思い出を語る。さらに、横山は周りに期待されていないな、と思うことはありますか？と問いかける。ヒヒトなら誰もが知るトップアイドルにまで上り詰めた横山だが、デビュー当時は周囲から全く期待されていなかったと暴露。今では想像できない当時の苦い経験を明かしてスタジオは大盛り上がり、江村はメダルを獲得するかどうかで周囲の対応が変わると明かす。桐生もメダリストしか通れない出口があることや、帰りの飛行機がビジネスクラスかエコノミークラスかの格差についても明かし、なかなか知ることのできないオリンピックの裏側に一同興味津々。松村沙友理は乃木坂46時代に欅坂46に対して格差を感じていたそう。撮影期間や扱いにも格差を感じ、嫉妬してしまった過去を明かす？今や司会業も担う川島明、麒麟は著書で大きな話題にもなった相方、田村に対して未だに格差を感じてしまうことがあるそうで、有名人たちのリアルな悩みが語られる。その他にも2時間スペシャルでは、キャラの濃い豪華ゲストたちによる爆笑トークが盛りだくさん。お酒を飲みながらのトークだからこそ飛び出す、他の番組では決して聞くことのできないゲストたちの音トークを楽しもう。番組情報富士系、酒のつまみになる話10、11、金曜日21時22時52分、MC、千鳥、ノブ、大悟、ゲスト、ウルフ・アロン、江村美咲、川島明、麒麟、桐生祥秀、松村沙友理、横山ヒロシ、スーパーエイトほか50音順、チーフジ、酒のつまみになる話番組サイト https://www.fujitv.co.jp/ 酒のおつまみ。